は。あすかです。今日は私が出てきたということは、箱スカの GTR のレストアなんですが、今週はお休みになります。で、今日何を放送するかというと、先週の日曜日にちょっと車を買い取ってほしいということで3台ほど旧車ですね、買い取りをしてきたので、その車のちょっと整備状況ですね、お伝えしていきます。それではどうぞ。